上裏感知器交換、今から感知器を交換して作動試験を行います。なおこちらの警戒区域が3番の警戒区域、2階天井裏になります。点検状況明度を設置していますので、感知器発砲するとリンリンリンと小刻みに3回音が鳴ります。古い感知器、新しい感知器。感知器作動試験。感知器発砲。リンリンリンと小刻みに3回音が鳴りました。3番の区域発砲です。